キャンを開始します。ブリッジズ ID を確認します。 ID 認証クリア。武器所持を確認。施設内では武器を強制ロックします。異常なし。ようこそサムポーターブリッジ。サム、聞いてくれ。反物質爆弾の荷物ケースは長距離の運搬を前提としていない。中の反物質はトラップに保管されてはいるが、強い衝撃や車両の揺れ、フローターの激しい振動があればそれに耐えることはできないだろう。トラップ内部の磁気に異常が生じると警告音が鳴る。警告音に気をつけ慎重に運ぶんだ。万が一輸送中に爆発すれば被害は甚大だ。取り返しのつかないことになる。依頼が受注されました。Thank you.
武器のロックを解除します。よし、
リッジズ ID を確認します。 ID 認証クリア。武器所持を確認。施設内では武器を強制ロックします。異常なし。ようこそサムポーターブリッジズ。異常なし。ようこそサムポーターブリッジ。Thank you.
ありがとう。
し。
回し。
ID を確認します。 ID 認証クリア。武器所持を確認。施設内では武器を強制ロックします。依頼された荷物を確認。お疲れ様です。スーツに付着したカイラル物質を洗浄。異常なし。ようこそサムポーターブリッジ。いいものだけを運ぶわけじゃない。遠ざけたいものをつなげてしまう。そのことがまだわからないの。私たちはカイラル通信も UCA への加盟も拒否する。その声はママか。まあまあ何を言ってるんだ。あの人は決して母親なんかじゃない。ママふざけてるのか。いいかしら、もう一度言うわね。私たちマウンテンノットシティは UCA には加盟しない。都市をつなげば世界は DS 前の暗黒時代に戻ってしまう。一つの規範でみんなを縛る必要はないでしょう。都市の独立性を保った上で必要に応じて物資を運ぶだけでいい。十分よ。あんたがここの代表なのか。そうよ、ここの責任者。私はロックネ。ロックネ、あんたがあの技術者。
おい、ちょっと待ってくれ。帰りなさい。あなたたちに用はない。あんたに頼みたいことがあるんだ。ブリッジズがしようとしていることは間違っているのよ。サム、すまない。彼女がマウンテンノットシティの責任者になっていることは把握できていなかった。現存するノットシティだが、その数は必要最小限にまで減ってしまっている。なんとかマウンテンノットシティを UCA に加盟させなければこの先もない。じゃあどうする？君には伝えてなかったが、サム、ロックネはママの双子の妹だ。もともと彼女も第一次遠征隊のメンバーだった。もちろんママと同じ後発隊だ。ママはブリッジズでのワークネームだ。本名はモリンゲン。二人は双子のドゥームスで天才的な科学者だった。姉のママは応用物理学、妹のロックネは論理物理学のエキスパートだった。ママはキューピッドのハードウェアを、ロックネはソフトウェアを担当していた。どんなに離れてもお互いの声が聞こえる。二人は双子通信と呼んでいた。理屈はわからないが、しかしこれだけは言える。彼女たちはカイラル通信そのものだった。双子通信でいつも二人はつながっていた。そのおかげでキューピッドやカイラル通信を開発できたんだ。ママが事故に遭って二人の関係はおかしくなった。ロックネはブリッジズを脱退、連絡も絶った。理由は私にもわからない。このままロックネを説得できなければ我々のアメリカ再建計画は立ち行かない。ロックネが拒むのはママの事故に原因があるのかもしれん。どうしたらロックネがカイラル通信を受け入れてくれるか考えなければならない。二人に何があったのか、すまないが私にはこれ以上わからないんだ。君には何か思い当たることがないか、考えついたら行動に移してくれ。お疲れ様でした。
Thank you.
ができてる。
サム。Thank you.
のセンサーにかかったようだ。そのセンサーは荷物ではなく君自身を感知する。気をつけろ、君が狙われている。施設内では武器を強制ロックします。
異常なし。ようこそサムポ。ウォーターブリッジズ。
ったか、サム。あんたくらいだ。じゃあ気をつけてな。お疲れ様でした。新しい依頼があります。受注する際は配送と。
ありがとう。来てくれて。みんなあなたのことを待っていたんです。感動しました。あなたは私たちにとっての英雄ですね。よければやぞ。お疲れ様でした。新しい依頼があります。受注する際は配送担当。
行ってらっしゃい。武器のロックを解除します。サム、忘れるな。各施設に貯蔵された素材は引き出して建設用の素材にもできる。
武器のロックを解除します。
よし。Thank you.
よし。準備ができたわ。これは新しい手錠端末。機能はほぼ同じだけど武器としても使える。あなたが繋いでくれたおかげで設計図から作り直せた。武器だって？名前はコードカッター。ああ、つまり BT はあの世と再帯で繋がってるでしょ。その載体がこの世の物質とあの世の反物質を引き合わせてバンボイドアウトする。でもデッドマンが言った通り、あなたの血液を使えば彼らの載体を切断できる。だからその機能を追加した。つながりを断てば BT は死者の世界に帰る。 BT が去ればボイドアウトもなくなる。BT を切り離せる。彼らに気づかれずに再体に近づくことができればね。再体を手錠で切り離す。じゃあ練習しましょう。あの子との再会を切って。ぐっすり眠ってる。お乳をいっぱい飲んだから。今のうちよ。私たちのつながりを切って、この世には生まれてこなかったけど、離れたくないし話したくない。この子が死んでいても。実はね、この子は私の子じゃないの。テロの話は嘘だったのか？いえ、嘘じゃないわ。私の卵巣は卵子を作れなくて、ロックネは子宮に異常があった。二人とも子供が産めなかったの。私はそれを受け入れてた。子供なんか欲しくなかったから。でも妹はそうじゃなかった。ロックネは子供を欲しがった。遺伝子をつなぐ子供を。妹にはブリッジズの恋人がいたの。でも事故で死んでしまった。妹の絶望は私の絶望。本当よ。私たちはお互い相手の強い感情に共鳴してしまう。妹が死ぬことすら考えてると分かったから、私は提案した。子供を作らないって。保存してた彼の精子とはロックネの卵子を人工受精させて私の子宮を貸したの。私のお腹で大きくなった。でもあのテロが起きて、ロックネとのつながりが切れた。真実も伝えられず、
私はこの子と離れられなくなってしまった。でも決心した。ロックネに伝える。一つのつながりを断つことで新たにつながる関係もある。全てをつなぐことはできない。世界をつなぎ直すには私が妹のところに行くしかない。お願いサム。早く。サム、ファスナーを上げて。外の世界は久しぶりだから私には刺激が強すぎるの。大丈夫か？瓦礫でのトラウマ、閉所恐怖症は。大丈夫だけど顔だけは出して。光や風、匂いを感じることができる。いいわね、あなたたちはつながっている。いいわサム、行きましょう。
Thank you.
Mm-hmm.